イワシキッチンだよ。今日はナスと油麩の煮物を作るよ。ナスは水洗いしてヘタを切り落としてね。斜めにトンクルン回しながら乱切りにするよ。お鍋に入れておくよ。舞茸を手で裂きながら入れるよ。ひらひらしていないところも手で割れるよ。ごま油たらっと火をつけるよ。火加減は弱火。混ぜ混ぜ。全体にごま油がつけば OK。 お水をコップに1杯、お出汁はパラパラパラ。お鍋一面に種をまくように。お酒はくるりっと、みりんはくるりっと、お砂糖はパサパサっと。沸騰したら混ぜ混ぜ。お醤油はくるくるくる、軽く混ぜ混ぜ。蓋をして煮るよ。火加減は弱火、3分くらい。ナスが少し透明っぽくなったら油麩を入れるよ。そーっとひっくり返して、お麩にお出汁を吸わせていくよ。弱火でコトコト3分くらい。美味しそうにできました。